ストレート。ボールカウント2-2になっています。ここはバッターどうか、止まっている。よく止まりました。ファウルゾーンで取れそうなところ、ギリギリのところを掴んでいます。マルチネス掴んで3アウト。結果この回初ヒットは生まれましたが得点にはならず2回を終了、5対0です。しっかりと転がしてセカンド送球、どうだ、アウトになりました。ないですよね、どの今宮の。ただ新庄監督は物言いをつけます。まあ微妙といえば微妙ですけどね、チェンジアップというボールが一番最近の感じなんですね。これヒットになりました。ツーアウトからマッティ・ファラーがヒットになりました。チェンジアップというボールが一番、まあ、新しいボールなんですか。どうなんですかね、チェンジアップにもいろんな種類があるんで。ストレートの平均球速は146キロ。紅林選手はどんな花火が好きですか。そうですね、こうシューッと上がって、こう一回あれこのこのなんていうんですかね、このシュッ、もう一回いきます、はい、こうシューッと上がって、なんか一回あれあれ真っ暗になってからのわーっていう感じの、はい、あれが好きです。いいですね。西川選手にも聞いてみましょう、どんな花火が。